してるわと思って拾ったら、ちっちゃい芋虫だったことに驚いたにゃんこでーす。びっくりした。今日のにゃんちゃねを受けてくれたのは50代女性えりこさんです。えりこさんはご両親の介護のことを質問されましたが、そのメッセージの前に不思議な光景が出てきました。さて、それはどんな光景でどんな感覚だったのでしょう。今回は前編後編に分けてお届けします。それでは前編をどうぞ。親の介護の時なんです。今ちょっと認知症になってきちゃって、で、母も介護認定持っていて、ちょっと体が不自由なんですけど、父親の、介護を主に母がよく近くで見ているわけですね。で、妹がいます、一緒に。主に3人で実家で暮らしてまして、私は実家は東京なんです。そうなんですか。はい。なんで関西にいらっしゃるんですか？それは主人の結婚ですね。で、私が月に1回10日ぐらい実家に帰って私も一緒に介護しています。今私たち家族がね、できる範囲のことをしていると思ってるんですけど、もし私が三次元的にこういうことをしてほしいっていうのもあるし、本当の魂が求めてること、特に父らが認知症なので、父が本当に何を望んでるかって分かりにくいですよ。だけど本当は父が何を欲してるかなっていうのを知りたいっていうとこですかね。で、父だけじゃなくって、それを見てる母の魂レベルでの何か欲していることもあるのかなと。あとは妹も今回の介護で家族が4人今まで以上に一致団結して介護に向かっている風ではあって、私たちもそれに取り組んでるんですけど、でももし私が、気づかない何かもっとこうしてほしいとか、本当に魂は何を望んでるかなとか、私がまだ全然汲み取れてないことがあったり、私が気づかないようなことがあったら知りたいなって思っています。よろしくお願いします。お願いします。えりこさんが船に乗ってて、船で、私は後ろから見てるんですけど、オールを持ってて、海かなこれ。ものすっごいでっかい波が前から来て、うわーって言って、ごめんなさいね、いきなりですけど、沈没しました。海は波があっただけあって、嵐みたいな感じで、海の底が暗いです。向こうの方は晴れてて、すごい不思議なんですけど、晴れてるところも雷鳴ってて、船はバラバラ鳴ってるし、オールもどっか行ったし、ゆりこさんが泣きながら沈んでいきました。すっごい体が重いっていうか、上から人にブワーって押されたみたいな感じ。ここの胴体をって意味です。えりこさんは沈みたくないんですよ。海の底に沈みたくない。まあまあのスピードで落ちていってます。えりこさんはびっくりしてます。だってこんなスピードで下に沈むなんて。えりこさんが手を伸ばしてて、後ろからボコボコボコって泡があるみたいな感じで、すごいスピード感があるみたいな感じで。今、ストップしました。今、えりこさんが海の底から上を見上げてるような感じで、水面であろう上のところには、かろうじて光が見えるぐらい。でも、えりこさんは絶望してないです。しょうがないな、みたいな感じ。海の底やな、ここ。下は砂浜です。上がもっと、なんていうのかな。楽しそうなスピリチュアルな花の世界みたいな感じ。そこに行きたい。もう上に今は行けないみたいです。泳ごうとしても、さっき自分の体を引っ張ってった力が あるじゃないですか。あの作用がまだ働いてるみたい。だから、えりこさんはそれが分かってるみたいです。さてどうしようかって今立っているんです。えりこさんが腕組みしてて、
ここでどうするかな。気持ちは沈んでるんですけど、で、海のね、そこにいるんだけども、で、光はないんですけど、かろうして見えるんです。海底だから、深海魚みたいな。なんか、カニとか、目がない魚とか、深海でしか見れない生き物がいるなと。やっぱ不気味なんですよ。やっぱそこやし、そんな見たことのない魚やし、何が出てくるか分かれへんから、やっぱ怖いみたいで、エリコさんが今ちょっとすごい心細く思ってて、みたいなんも見えるんやけど、でもこれ多分エリコさんの想像やと思う。で、ここって普段自分が来たことのない世界やから、未知の世界やし、深海なんて人間が分かってないところかっていっぱいあるわけやから、自分が理解してないような何かが出てくるかもしれへん。まあ、ただただ怖い感じで、一歩前に行ってないです。踏み出してないってこと。どうしようかなって、上にも行けない。そこを探索するっていうことも今声ができない。で、周りに人もいないし、海の上にも上がれないし、今、腕をこう自分で体を抱くみたいな感じでね、手をクロスにして体抱いて、さっきまで立ってたんですけど、しゃがみ込んで横になりました。で、丸まってる感じ、体が。自分しかいないからね、ここ。自分で自分を守るしかないから。体を縮めてた方が見つかれへんかもしれへんし、なんか安心なような気がするみたいな感じ。困ってるし、心細いし、解決方法が分かれへんし、助けてくれる人も見つかれへんし、孤独みたいな感じかな。だから、丸まってます。何もしたくない。今、まだ横になって丸まってるんですけど、膝のところに自分の顔を当てて、子供を見ないようにもしてます。自分からそれを解決しようとしてないから、ただただ時を過ぎるのを待ってるみたいな感じかな。そこにいる会みたいな感じですかね。この状態がすごいしんどい。自分が動かなあかんって分かってる。だからいろんなことを学んでるから、これを作り出してるのも自分やって。自分が何かアクションをしないと変われへんのに、この世界を作り出すのは自分やと分かってるの。だから助けも来ない。だからエリコさんはこれをね、自分で選んでるっていうのが分かってるみたいです。今はその方法がないと思ってるけど、何かしらやらんと、この世界が変わらないっていうのが分かってて、っていうのを今考えてます。やっぱりまた上を見ました。やっぱり私は上に行きたい。海の上はイルカもピョーンって飛んだんですよ。太陽もあって、船もあって、普通の風景、普通の人たちが暮らしてるみたいな感じ。そこに行きたいなっていう気持ちはあるみたい。リコさんは、それが自分の心一つであるっていうのも分かってる。さっき何かの力が働いてそこにこう引っ張られるって思ってたけど、それはなんか自分の思い込み、本気で上に上がろうとしてなかったんかなって。なんか他人のせいにしてたみたいな。あの力が私を引っ張ったから、ここにいる。でも、今そこに来て、それから別に自分何もしてない。もう一回上がろうともせえへんかったし、この世界を探索しようともせえへんかったし、例えばさっきの方法では上に上がられへんかったけど、違う方法があるかもしれへんっていうことも考えへんかったし、結局何もせずに貝みたいにこう横になって車をってて、何もしたくない。で、やってたのは自分だったんやなって。今、海の底でね、こう見渡してるんですよ。今まで起こったことを考えてて、これは、だから全部自分の意思やったんやなって。それはなんかこう、波にバーンって打たれたことはなんかあったかもしれへんけども、結局は自分で選んでるところがある。対外的に何かされたのはそれはあるんですよ。目がこう襲ってきたとかね。結果、骨がバラバラになったとかね。
沈んでいくのはもう、それはもう、3次元に来てたらそんなのしょうがないことやし、人って誰でもなんかあるじゃないですか。何かあったら気が沈むとかね。そういう時ってもう自分の意思に関係なくわーって沈んでちゃったから、それはしょうがないことやけど、ただ、どの場面にしても、何かしら自分だってできたってこと。今そこで座禅してるんですよ。今のこの状況をこう冷静に考えて、致し方ないこともあったかもしれへんけども、自分で何とかできるところもあったのに、それもせえへんかった。で、この世界に自分が放り込まれたって思ってたけど、きっとそうじゃないんやなって。この世界さえも自分が作ってるっていうことに気がついた。だから、上に行けないって思ってたのは自分の思い込みやったんやなっていうのに、なんかこう、修行僧みたいな感じで、そういう時に、こう、思ったみたいで、じゃあ試しに上に上がってみるかみたいな感じで泳ぐんですよ、上に向かって。一応、全然普通に上に行きました。あれって今、海面から出て、今までの何やったんかなみたいな。考え方一つやったんやなと。結局自分の心一つでどこにでも行けるんやなってことに気がついたみたいな感じ。まあやっぱ世界はこうなってるんやなって。それは前、海の上で学んでたスピリチュアルが言ってたことと一緒。でね、今、上まで上がってきて、なんとか足をバタバタさせたり、水を押して上に浮こうとしてるんですよ。で、やっぱりその沈んだ時みたいに空は一緒なんです。向こうの方が晴れてて、雷になってて、暗いところもあって、みたいな感じで変な天気なんですよね。ちょっと荒れてるみたいな感じの海なんですね。この世界は、自分が作ってるんだなって今分かったじゃないですか。海の底でいろいろ考えて、あれもしかしたらこれもそうやったんかなって。あれこれ、晴れてると思ったら晴れてるんちゃうみたいな。創造主ってよく言いますよ。晴れてるんちゃうんと思ったら晴れて出すんですよ。あれって私がこれ思ったから晴れたんかなって。で、船来てほしいと思ったら船来たなとか。船があるかもみたいな感じに思ったら船が出てくるみたいな。で、今、エリコさんが船の上に座ってて、神様になった気分ですよね、これ。晴れたらいいやんって思ったら晴れるし、船が来たらいいのになと思ったら船来たし、これどういう仕組みになってんやろって、何これって思ってるかな。自分が思ってたよりもこの世界が自分で作れるそう思ってるみたい。でね、なんか今、海の向こうの方から明るくなって、太陽別にあるんですよ。でも、水平線になんか違う光が出てきて、光がわーって差してるんですけど、リコさんがそれに向かって合唱してます。これやってんなって思ってる。あ、こういう仕組みになってんねんなって。それは、なんかこう、自分は今まで勉強してたけど、その通りというか、それでももっと大きいみたいな感じ。だから、この世界で何でもできるやんって思ったみたい。おさんが、お花って言って念じたら、手のとこにお花がパンって出てくるの。で、そのお花をね、膝の上に置くんですよ。んで、もう一回念じるの。象とか。何でもいいんです。自転車とか何でもいいんですけど。で、念じたら、パンって出てくる。で、それがまあ落ちてって水の中に沈むんですけど。で、それを見て、エリコさんがわーってしてる。5次元的な考え方から言うと、こう、やねんなって今思って、だから魔法使いみたいになってます、今エリコさんが。3次元で言ったらね。この感覚で言ったらこんな当たり前。念じた出てくる。それを3次元にいながら分かったみたいな感じかな。勉強してたから分かってたけど、まあ知識としてはあったけど、現実あんねんな、みたいな感じ。面白いって言って。何でもできるやんって。この経験があったからこれが分かったって言ってるかな。それを楽しんでます。何でも出てくるわー、みたいな感じで。今、手をファって、こ
クロスしたんですよ。そうすると全部パッて消えた。面白いねーって言って、船に座って膝掛けを足にかけて本読み始めました。スピリチュアル系の本かな。今まで勉強してたことを今実感として、ほんまやってんな。しかも自分が想像した以上のものやったな。っていうのが分かって、やっぱり面白いな。ここに書いてあったことは本当やったんやな。私はもっとその奥が知りたい。どういう仕組みになってんのか、本当に。で、宇宙のこととかが書いてあるみたいです。本読んでたんですけど、エリコさんがふわーって浮き上がって、膝掛けとかも本とかも浮いてるんですよ。無重力みたいな感じ。で、今横になって、急に宇宙みたいなとこにいて、宇宙の中で寝てます。人よりも宇宙の仕組みみたいなのが分かったっていうか、転覆するという経験をして、でその経験があった結果、仕組みが分かり出して、仕組みが分かり出したら、なんか宇宙に寝れるみたいな、自動的に同じ感じで。もう宇宙にはあんま常識がなくって、地球上で通用してた。なんで受けるとか、上と下があるとか、ね、そういう当たり前のことが、ここにはなくって、次元が違うとこにいるみたい、今。だから物理的な法則はもう通用せえへんみたいなとこにいます。で、それを、エリコさんが楽しんでます。えらい不思議なとこにいらっしゃいますね。だから向こうの次元かな、これって。なんか宇宙飛行士になったみたいな感じで。ほんまに自由に、常識なく、この空間をすごいちゃんと味わってる。死んだ状態だと思いますね。肉体がない状態っていうのかな。ね、めっちゃ今気持ちいいです。海の底ともうすっごいさ、もうすごい自由やから、ここは。いろんなものの超えてる地球上の苦しみとか不安とか、それって地球上の出来事やから、地球の上にいるときはそういうのがあるんです。海の底にいたときみたいな感じですね。でもそんなん全然超えて、もう三次元の常識とかもう何にもないし、なんていうかな、何にも考えてないっていうか、ただあるっていうか、ただあるとも考えてないみたいな感じ。なんやろ、自分が宇宙みたいな感じかな。溶け込んでるみたいな感じかな。エリコさんと宇宙の境目が合わないみたいな感じかな。だから今ね、それを何で証明しようって今思ってるんですけど、ただあるっていう言葉もいらんぐらいただあるみたいな感じ。ちゃんと表現できてないな、きっと。宇宙に溶け込んだみたいな感じです。宇宙飛行士みたいにずっと動いてるんですよ。でも、もう肉体みたいなのもないから、エリコさんの顔だけがなんかまあカロシあるかなみたいな感じなんで。でももう輪郭とかないし、わーって動いてたんですけど、溶けてったみたいな感じが。それがすっごい気持ちいいです。なんていうのかな、説明できん。ここがないっていうの、答えがない。意識ももう溶けてってるから、何やろ、わかれへん。これがワンですっていうのかな。もう物質的な体なんかもちろんないですよ。意識ももうなくなっていくみたいな感じ。エリコさんっていう意識がもうないみたいな感じ。宇宙に溶けるというか、宇宙の本当に一部になるみたいな感じ。個性がなくなるみたいな感じかな。なんか、そんなこと言われる。宇宙になるが一番正しいかな。エネルギー体になるみたいな感じ。前世の記憶とかあるでしょう。こんな記憶がある。女性である。エリコさんっていう名前である。こんな過去がある。でもそれって全部その人を特定するための説明の一つだったりするけど、今それが一個一個エリコさんが取れてってるみたいな感じ。エリコさんっていうのを特定する要素が一個一個溶けてって、ただのエネルギー体になるみたいな感じ。でもそれでもいいわ、みたいな感じかな。自分っていうのがなくなってってるのに、全然不安なんか何もないし、溶けていくのが心地いいみたいな感じ。気が
化するみたいな感じかな。ワンネスに。うん。で、それはすっごい心地いいと思ってる。うん。これでいいって。最終みんなこうなる。だから個性がないんですよね。そう。はい。初めて見たけど、これ。無理ならみたいな感じかな。うんうん。このエネルギー体、大きなエネルギー体、ワンネスかな、これ。みたいなところに、背中をつけた感じで溶けていくんですけど、そのエネルギー体の中にね。背中から。はい、そうです。へ足とか全然見えないんですけど、でも腕は広げてるなっていう感じがしてて、だからもう体の境目はもうあんまり見えないんです。でも、ここは見えてて、顔はすごい心地よくって、安心。なんかもう、言葉全部超えてるから説明できひんけど、安心とも違う。安心の上を行く心地よさって言ってもそれも足りへん。もっと上を行く一体感みたいな。不満なんか何にもないし、当たり前やけど。無やな。無。安心を超えた安心みたいなのがあるんやね。エリカさんわかりますこれ。わわかります。かるやん。すごいな。わかるこれ。すごいね。なったことあるわ、それ。今思い出した。超気持ちいいですよね。わかります。安心の上を行く安心感。そう。わかります。なんかね、私はね、感動してね、もうね、涙が出た、その時は。そんでね、嬉しかった、私はすごく。そこにね、一体になった時がもう嬉しかった。すごく。多分ね、今まで離れてたから、一つになれて、戻ってこれて、もうほんとよかったって。すんごい嬉しかったですね、その時。私こんなの知らなかったです。なんか、安心、ほっとするってよく言うじゃないですか。その頃に自分を持っていくのが、ハイセルフの波動やから、それが波動を整えるやからそれをしなさいよ。で、講座で教わってたし、そうやねんなと思ってたけど、安心ってほんまの安心じゃなかったんやなって今思いました。もっとその上を行く、なんて言いますこの感覚、なんて言いますなんかね、変な言い方だけど、エクスタシーも私はその時感じました。なんか一つに戻っていく感じが、その気持ちいいっていうのはエクスタシーって感じでした。ですごく安心で、なんか今まで迷子だった子供が、やっとお母さんに会えて戻ってこれたみたいな、そういう安堵感とか、なんかよくスターシードって家に帰りたいってよく言うんですよ。家にいてもね、家に帰りたいと思ったりするんですけど、やっと帰れたっていう、そういうことだと思います。なるほどね。めっちゃ気持ちいい、これ。そうだ。これ、私が目指した安心って何やったんやろうって今思います。もっとお茶を飲むとか、漫画読むとか、何かになってるとかなんかいろんな表現あるじゃないですか。物理的に3次元にいるからそうやって近づくようなことをしようとするんやろうけど、この感覚じゃないな。でも寝てる時ってこんなんなんですかね。そうかもしれないですね。覚えてないけどね。帰ってるんかもこういう風な感じ。不安とかも何にもないし。その不安とかないっていう言葉も似つかわしくないっていうか、言葉が見つかれへん。多分、なくなったらそこに戻るんじゃないですかねって私は思ってるんですけど。だから、そう考えたらね、なんかもう、こっちは全然怖くないし、なんかよく喜ばしいこととかって言ったりもするけど、まあ本当にそうだなって
ほんまよね。なんか、これが標準やったとしたら、そら地球は大変って。しんどいわね。思うかな。だけどまたその先で戻るじゃないですか、その世界に。安心感と幸せと満ち足りた、幸せっていう一体感を、そのまままたずーっと感じてると、それがもう当たり前になっちゃうと、今度それがまたつまんなくなっちゃうんですよ。それで多分地球とか違う星に転生するんではないかなと私は考えております。あまりにも差がありすぎて、私はなんか逆によくこっちに来れるなって今思いました。私はね、今地球にいるから、うちで落ち込んだりもするし、あれどうなんかなとか不安に思ったりもするから、それが普通やから、今こんな世界あんねんなと思う。それが本当の私たちなのではないですかね。お化け屋敷に入りたくなるみたいに地球に来るんですかね。前もの見たさで。これはいつ感じるんですこの感覚は。それね、私ね、スピリチュアルを知らない一番最初に経験したんです。だからびっくりしちゃって、何これと思って、ヨガのレッスンで誘導瞑想でやったら、そこに繋がって、ワンネスですね。一番最初にいきなりそれを経験した感じです、私。そんで私はこれは一体何かなと思って、いろいろ調べ出したきっかけでしたね。スピリチュアルみたいなもの。それを話すとね、わかるっていう人も結構いて。言葉が全部足りへん。言葉を超えたとこにあるから。そうね、言葉ではちょっと言えないね。言えない。言葉って有限やねんなって今思った。有限なものを有限な言葉で表現するのは無理やな。無理ですね。だからエリコさん解けたかな。でもみんな解けるんかな。解けてるところから来るんか。一回解けて、そのワンネスが吸収するみたいなのね。みんなの経験を、辛いことも楽しいことも全部そのワンネスが吸収して、で、よりよくそのワンネスが、こう、たくさんの経験によって、さらに、こう、素晴らしいワンネスにこう成長していくみたいな。ワンネス自体が成長していく。そうやね。それが仕組みですもんね。もう溶けてて心地いいなみたいな感じ。でも心地いいなはまた違うんですね。無が一番近いかな。言葉で言ったら。その光の中にも入ってっちゃって、一体になったみたいな感じかな。ワンネスというのは、スピリチュアルに興味のある人はよく聞くワードやと思うねんけど、こんな感覚やってんな。言葉では言い表せないとはよく言うけど、本当に言葉を超えた次元があるんやなって思ったわ。エリコさんの質問に対するメッセージは後半でお届けします。そちらもぜひ見てみてください。では前編はこの辺でおしまい。ご視聴ありがとうございました。